魂のジェスチャー、掴み取れフューチャー、俺たちはいつでもチャレンジャー、ポケカジェスチャークイズー、イエーイ、イエーイ、よいしょ。広がるのは君の世界、どこでも続く世界。リベットです。ライチメカワです。ナナプレです。はい、というわけで今回はですね、ポケモンカードをジェスチャーで表してそれをこう当て合うっていうクイズゲームをやろうと思います。おお、面白そう。うん、僕は似たようなことをね、ツイッターでヨピフットのポケカイラストクイズっていうものね、千田竹内のポケカイラスト研究所ね。いや違う、 あれじゃないヨピフットのポケカイラストクイズ。そんなあったっけ、ね、このハッシュタグね。なんで確かに毎日はやれてないんですけど、前やってるんですよ。はい、イラストをねポーズで表現したりしてやってるんですけど、今回はねそれを動画版というか、こうみんなでこう動いて、しかも今回の場合はですね、ポケカのイラストだけじゃなくて技とか技の効果とかも含めて、そのカードを全身で表して、はい、で回答者に当ててもらうっていう企画でございます。はい、みんなも楽しく遊べると思うので、ぜひやってみてください。はい、やってみてください。早速やっていこう。うん、じゃあルールから説明していきますよ。はい、ポケモン編とグッズ編とサポート編、この3つに分けてやっていきたいと思います。グッズ？そう、ツールスクラッパーみたいなこと。そういうこと、はいはいはい、いや大変じゃん。そう、それもね、あの見た目だけじゃなくてさ、効果を体で表してもいいから。そうそう、なんか頑張ってみるのあり。はい、それを、それぞれ、2問ずつやっていくので合計6問やります。はい、1人が出題者になって、残った2人が答えていくっていう形なんですけど、クイズに正解した人と、あと当ててもらった人、ジェスチャーをしてる側の人ですね、にそれぞれ1ポイントずつ入っていきます。うん、全6問が終了した時点で一番ポイントが高かった人が優勝となって、ジェスチャーマスターの称号を得ます。おー、欲しいね。ジェスチャーマスターですよ。ということで、ポケモングッズサポート、それぞれ誰がね2問ずつ担当するかっていうのを、このくじをね用意していただいたので決めていきたいと思います。はい、いや、じゃあ僕から引きます。はい、グッズがちょっと難しそうだな。これにしよう。これわかんないけどね、なんだ、はい、見えないようにね。かいちゃんにしよう。じゃあ僕はこのメイのやつで。はい、ではポケモン担当は誰でしょうか。僕です。おー、慣れっこですね。はい、ここでね、すごい声も裏がってますけど、はい、頑張っていきたいと思います。グッズは？グッズ僕だー。グッズ、グッズになっちゃったよ。頑張ります。サポートです。サポート、はい、なるほど。じゃあポケモングッズサポートの順でやっていきたいと思います。ジェスチャータイムの制限時間は1分間です。それではポケモン1問目いきます。スタート。はい、あの占い師、クラブ、いや、おしとやかになった。びっくりしてる、びっくりしてる。このびっくりしてるの何？なんか突然、うわ、ってか覚醒ハイテンションとローテンション、ドガース正解。覚醒ドガース、うお、マジじゃん、すごい、やった、すごい、1ポイント、1ポイント、すごい、嬉しい、ドガースでした。いや、なんかやっぱ覚醒してるってことが分かったのが大きかったね。いやー、よかった。何も分かんなかった。覚醒の表現合ってた。モクモクモクみたいな。あ、そうなるほどね。もうカニみたいなさ、動きだったからね。うん、分かんなかったね、なかなかね。そうね、いや、でも当ててもらえて嬉しいですよ。いや、次当てたいっす。はい、じゃあ2問目いきますね。うん、いきます。スタート。首になんかある、なんかあるな。エレザード、なんか、なんだ、ワンパチ違う、踊ってる、踊ってる、なんか出てる、ルージュだ、違う、なんだ、ここになんかが、とりあえずここになんかがある、メロエッタ、ゲッ、いや、ちょっと声出てる。え、わかんない。なになに、月光が違うね。月光がっぽい。エースワン、待って、待って、それがわからんな。まず表現してるんだから、メラメラしてる何か、燃え上がる怒りみたいな、ファイヤー、リザードン、やば
時間ない時間ない。エンニュート。エレキテル。終わった。いやー当てられなかったか。いやでもこれはね難しいです。何？翡翠爆風 V。むず難しすぎ。なんだろう、ゴースト感っていうのかな。そうなんかあんまなかったわ。なかった。なんか元気いっぱい。ファイヤーみたいな。炎がこの首の周りにあるとか、うん、確かにね。確かに確かに。言われてみれば。炎っぽい感じね。そう。でもね、技名が結構難しかったね。戦慄の炎がこれだったんだけど、ちょっと無理だった。全然わからん。ということでポケモン編が終わりまして。ポイントが1、1、0です。はい、難しかった。はい、じゃあ続いてグッズ編いきましょう。じゃあライチュベカのグッズ編、ちょっとね、簡単そうな方からやろうかな。うん、なるほど。じゃあいきます。当てよ、当てよ。よーい、スタート。クロススイッチャー、穴抜けの紐。なんだこれ、つな、何、正解。やまびこ、やまびこでした。やばい、ちょっと長い付き合いだから分かりました。おいでおいでなってのもう全部触った。もうあのさ、焚き火に向かってあのさ空気を入れてる人だと思った。違う違う違うけど、やまびこ全部触ったよ。よし、見せようか。いやーやられたよ。やまびこ本か、うん、まあまあこれは比較的わかるんじゃないか。うん、はい、すぐわかった。じゃあここ2人が1ポイント獲得ですね。イエイ。はい、いきますよ。よーい、スタート。え、一緒だ最初。走り、え、でも走ってる。ちょいちょいずらし、ベンチをずらす。ちょっと、なんだこれ、走り回る。ちょ、来いよ、おいおい、いや、そう、俺に任すけ、大丈夫、大丈夫。どういうことこれ。カモン。何、穴抜けの紐。ボスの正解、やった。穴抜けの紐言ったよ。え、言ってた。はい、正解、穴抜けの紐でした。紐、紐、どういうこと。まあ、紐で行こうかなって思ったんだけど、片方、息で変わって。あ、オッケー、俺は違う。あ、お前それね。いや、なんかすごい。俺に任すけの先輩だって。でもそう、入れ替える系の気はしてた。うん、そうクロスイッチャーとかかなって思って、惜しかった。クロスイッチャーとポケモン入れ替えもね、うん、惜しかったんだけど、やっぱ、うん、来い来い来いって。めちゃくちゃ息上がってる。シャトルランかと思ったもん。でもね、おかげで俺は2点決したからこれ。いや、やばい。強い強い。ポイントが一番低い。差を離したよ。あの気の紐ですよ。もう疲れちゃってるんだから。穴抜けの紐だ。お疲れ様です。では続きましてサポートいきますね。はい、ちょっと一回確認する。サポートはやっぱさ、人が描かれてるから。そうなんですよ。イラストのポーズとかで分かっちゃうかもしれないからね。うんうん、はい、いきます。いきますよ。はい、スタート。ええ、なんかすごい。え、ナナップルっていうカードはないよ。髪型で再現しようとしている。え、まあ、女性のキャラクターの可能性高い。分からん。あ、そこがモサモサしてるの。ええ。ソニア。ダメ。やったー。すごい。ソニア。あー、ソニアです。待って、そのポーズ見覚えあったんだよ。そういうことか。反対かもしれん。ソニア。ソニアすごい、嬉しい。やったー。ってことは、私ユピが1ポイントもらったから、うん、今2ポイントです。うん、はい、僕3です。僕も3ポイントですね。私の勝ちなくない？もう1位取れないよ。あれ？最終問題。5000ポイント。やったー。あ、おくさ。無理だろ、ここまでのリードが。これで終わっちゃうんだから。やったー。これまでの意味なし。でも、ナナップルが当てるってことは、うん、俺らのどっちかも当てるから、悪いけど1位はない。同率、あ、ないんだ。ないじゃん。謎に5000ポイントになりました。何の意味もない。うん、5003になることを争う。ね、うん、なるほどね。まあ、やるわ。やりますわ。はい、では運命の2問目いきます。スタート。いや、同じやん。同じポーズでもウインクしてる。ウインクしてるね。ウインクしてるソニア、ウインクしてるルリナ。ウインクの姿。ファサー、はい、チョコーン。全然わかんないぞ。何これ、わからん。ボスの指令赤木。ボスの指令赤木。
ボスの指令フラダリ。なんで、ちょっと待って、ボスの指令離れて、ちょっと丸い丸い、丸い、おまんじゅう食べて美味しいな。アーピー、どういう効果、HP を回復する効果、絶対違うじゃん、もみ、違う、コック、わからんわからん、なになになに、それ何、丸いものは何、美味しいね、待って、わかった、メロンだ、メロン、メロンじゃん、うわ、今ね、あのメロンのさ、この何、茎の部分みたいなの表現してた。名前もじりやん、そのジェスチャー。そういうことか。そう、メロンね、ちゃんとウィンクしてるんですよ。うわ、そう、当てちゃったよ。すごい、やった、すごいやん。ってことは、はい、ということで、ナナプルが5002ポイント。そして、僕が5003ポイント。ライチュメカ、3ポイント。何俺がピリなんだよ。やば、ピリだね。はい、というわけで見事ジェスチャーマスターに輝いたのは僕です。おめでとうございます。自分で言うのはずいね。だってさすが、この後自分のジェスチャー片方当ててもらえてないのに。確かに1位になっとるやないかい。確かに、黙れ3ポイント。やば、もう大負け。私がマスターだ。大負け5000ポイント差。はい、というわけでね、このゲームはみんなで楽しめるゲームとなっておりますので、ぜひ皆さんもやってみてください。うん、今日の動画が面白かった方は高評価とチャンネル登録お願いします。お願いします。それでは皆さん、また次回、バイバーイ。マサです。